それでは定刻となりましたので始めさせていただきます。開会の辞。ただいまより市政50周年尾張朝日ロータリークラブ創立50周年記念からくり時計のお披露目式を開式いたします。本日皆様方に、お集まりいただきましたこのからくり時計もですね、ようやく日の目を見ることになりました。実はもう2回その除学式をですね延期してきておるんですね。でもうなんとか早く皆様方に、お披露目したいという願いを込めておったんですけれども、ようやくここに、皆様方にお披露目できる運びとなりました。でこの時計時間はどのか話をするのかちょっと難しいところですけれども、尾張朝日に残っているですね伝統芸能である棒の手とそれから打ち囃子、そういうものをこうちょっと題材にして、あの棒の手からくり時計という命名をして、今回、寄贈させていただきました。後ほど除幕をいたしますのでどうぞ、楽しみにご覧いただきたいと思います。今日はいろいろありがとうございました。いただきましたのが印旛北島地区の神楽道吹き林でございました。本日贈呈させてもらいました棒の手からくり時計は毎日朝の9時から夕方5時までの1時間おき、計6回内林の音楽が流れます。順番がございまして、一番最初に今を聴いていただきました印旛北島地区の神楽道吹き林、そして次に庄中地区の新しぐれ林で、その次に井田地区のしぐれ林、この3曲が順番に流れる格好になっております。その時には、今ご覧いただきました棒の手の演技が、皆さんにご覧いただけるようになっております。棒の手は、皆様ご存知だとは思いますけれども、簡単にご説明をさせていただきます。
棒や木立ちを使う武術的な民族芸能で、2人から5人の演技者が型に従って演技を行います。五穀豊穣などを願う神事芸能として、また農民の従営手段として受け継がれてきました。尾張旭市では荒井地区の無二流、稲葉地区の剣道流、印旛地区北部の浅見、森、八木、寺尾などの姓の人々が伝える直進画流、西場、塚本、寺尾などの姓の人々が中心となって伝える東軍流、印旛地区南部の直武装東軍流の5つの流派があり、保存会を組織して長い伝統を守り続けています。内林の方になりますけれども、内林は道行き林や祭り林とも言われるお林のことで、かつてはどこの地域でもお神楽とともに青年たちによって受け継がれてきました。地域の祭礼では榊などを奉じて演奏しながら神社まで行進し、お神楽を奉納します。また盆踊りなどでも登場し、提灯山とともに盆踊りの雰囲気を盛り上げる重要な存在です。尾張旭市では印旛北島地区、庄中地区、井田地区の内林保存会が伝統を守っております。今読み上げました言葉はプレートとしまして、からくり時計の下に付けさせていただいております。この後ですね、残りの庄中地区の新しぐれ林、井田地区のしぐれ林を引き続きご覧いただければと思います。
崎ロータリークラブ創立50周年記念からくり時計お披露目式を形式いたします。